どうも皆様、本日はお忙しい中、大変なところわざわざこちらまでお越しいただきましたこと、心から御礼申し上げます。ありがとうございます。引退のお日にちというのはまだ、そうですね、はい、引退の日にちは来年再来年の5月3日誕生日の日です。その日が最後になると思います。ちょうど80歳の誕生日ですね。はい、そこにはもうすでに何か考えていらっしゃるんですか？全く考えてないです。一応でも歌手としては最後の舞台にしたいと思ったんです。今回歌手活動を引退ということなんですか？はい、はっきりそういうことですね。芸能界を引退するということではないですか？はないつもりです。はい、座の道だけはこうピリオドをつけたいと強く思っているということですけども、歌についてやはりちょっと以前とは違うなという思いっていうのがあったんでしょうか？はい、正直これはコロナが原因だと思いました。一昨年、まあ、ビクターの方で新しい歌作りが始まった時からちょっと今までのステージと違うなと思う。曲によってなんですけど、ある音程になった時に急に声がガラガラしてくるんです。おかしいなと思って丸1年まあなんとかごまかしながら自分の中でこうやってはきたんです。やっぱりこれ以上歌うのは厳しくなるかなと思ったんで耳鼻科にかかりました。このボーカルっていうかこの喉の専門のところをご紹介いただきまして、そこのクリニック行きましたら、そうですね、もう筋力としてかなり衰えが来てました、来ておりますと。でこれはちゃんとトレーニングをして持続的に毎日やって初めて戻るか否かっていうような段階まで、年齢いくつですかって聞かれてそう申し上げたら、難しいとは言いにくいんですがそういうことなんですよって、こういう言い方をされたんです。つまり若かった頃、せめて40代50代までの歌の馬力とそれから声帯の艶とそういうものがこのまま維持できにくくなるっていうことを実感したもんですから、正直な話は根にはそれがございます。先ほどこの声の衰えっていうのは何年前ぐらいから気になり始めたんでしょうか？正直ですね、昨年 のコロナが始まりまして、症状が出始めたんで、その1年ぐらい前ですから、2年前くらいからでしょうかね。やはり今までの自分のこうパフォーマンスが納得できるものではないという日が増えていったということですか？そうですね、それをなんか自分で隠したりごまかしたりみたいなことが私自身の性格にはあんまり似合わないもんですから、自分で嫌気がさしてくるんですね。むしろがっかりしちゃうっていうか、でそういう姿をあまりお見せしたくないという気がどうも勝っちゃうもんですから、急にそういうふうに考え始めた。橋さんのやはりそれでもなどファンの方っていうのはずっと一緒に歩んでいらっしゃったと思うんですね。ですからやっぱり橋さんがこう頑張ってらっしゃるところを見て自分も頑張れるという方もたくさんいらっしゃると思います、はい、そういう方たちに対しては今どんな思いでしょうか？そうですね、正直申し訳ないなという気持ちが一つです。むしろステージに出た場合に心配顔で見てくださる方の方が多くなってきちゃう、それが私も辛いですし、それをごまかすのも嫌だし、まあ、そういう心境なんですね。でも本当に申し訳ないとは思います。でも一つはそれが年齢にあるんだなっていうこともご理解いただければ嬉しいとは思いますけれども、やはりそのファンの方が心配顔になられているというのは橋さんがお感じになられてるんですか？感じです。敏感に分かります、それは。はい、引退を再来年に設定したということで、はい、2023年、そこまでは頑張ろうって何か決めた理由？それは一つの節目なんで、やっぱり80という数字ですね。63年芸能界の歴史で80という数字でもってピリオドと。そこまで不安と楽しみとどういう感じ？そうですね、まあ、精一杯歌えるだけ歌いますけど、はい。御三家でご活躍でいらっしゃいますが、その、船木さんも今、はい、まあ、まだ現役でもちろん頑張っている。
今あの西郷さんは、まあ、病と戦ってらっしゃるというような状況ですけれども、お二人には何か例えばお話しされたりとか、はい、あとはお二人 の、 その、まあ、ご活躍だったりその、現状というのはどんなふうにご覧になってますか。そうですね、あの特に西郷君の方は一番3人としては若いんですが、体調を崩しているのは私も知ってます。実際この頃お話はあんまりしてないんですけども、むしろ触らない方がいいんだろうなっていう僕の気持ちがあるのと、まあ、船木君の子の方は事務所の社長がなんかなくなってしまったっていう話も聞いたし、なんかその自分だけじゃなくて周りがこうなんていうかだんだん寂しくなってくるっていうことはタレントにとって非常に苦痛なんですよね。だから船木君とも会話はここのところしておりません。だけどやっぱり今こういう時こそ時々仲間同士話をしてみようかなとも思っております。まあ、橋さんといえばやっぱりあの、まあ、歌手活動だと、まあ、俳優活動もだと思うんですけども、はい、俳優は、まあ、最近もあのドラマとかにも出られてますけども、はい、このぐらいこうオファーとかがあったらあの受けられたりする、芝居なんかはやりたいなと思ってますけどね、特に時代劇なんかは勝手ですけどね、すいません。振り返ってみてその芸能界、はい、歌手生活いかがでしたでしょうか。いやもう私の芸能界は最初からラッキーラッキーのもう大先生方の弟子として門下生として、それからうちの家族全体の応援と早くに多くの講演会ができ、もう大変な応援をいただいてきたもんですから、まあこんなラッキーなものはいないなと自分でも改めて思っております。でも結局肉体に今負け、完全な負けではないと思ってますけど、やっぱり衰えにはどうにもならないなっていう部分で地団で踏んでるところです。デビューする前は歌の道に行って歌手になって自分の歌の夢をどんどん花咲かせたいんだ、こうやってスタートしたんです。おかげさまでそれは順調に満帆っていうか、すごい勢いで若い時代、10代、20代、30代、40代、50代、60代ここまで来たんです。でも年齢でいうと70代、もう80代そこそこ、こんなに歌ってきたっていうことのありがたみと、その一曲一曲を振り返ると本当に数えられないぐらいの思い出が全部詰まっています。やっぱりそういう意味で私は歌の道をとにかくピリオド打ちたい、新しい夢に向かって生きていきますと、寿命がある限り命を大切にして今までここまで歩いてきた道は多くの皆さんが作ってくれた道かもしれません、そして夢かもしれません。でも私はこれから80から自分自身で新しい夢を作り、夢に向かって歩いていきたい、まあちょっと生意気かもしれませんが、そんな言葉が今頭の中にたくさんよぎっております。歌手のキャリアを振り返ってですね、はい、そのまあ、もうあまり思い残すことがないのか、こうなんかこう、まあ、点数をつけるというのはあれですけれども、どれぐらいこう満足いくものだったなと、この60年間振り返りますか。これはちょっと難しいですけど、若い頃はただ言われたことだけをやってきたような感じがするんです、何十年で。まあ、自分でプロダクション作ったり、レコード会社移籍したりし始めた頃からだんだんこう自分でものづくりとかそういうものにも意識を向けていきました。でもだから幸せすぎるんじゃないかなと人が言うかもしれませんね、はい、いや本当に皆様本日は改めてですけどもお集まりいただきまして、こんな私のこんな記者会見という立場でお話の場を作ってくださいました皆さん、社長本当にありがとうございます。改めて命ある限り頑張って生きては生きていこうと思ってます。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。お疲れ様です。